はい、とっさんの館へようこそ。はい、今回は1月26日に発表された選抜高校野球の出場校や地方大会の戦績を紹介していきたいと思います。さっき追ったばっかなので、今ちょっと時間が7時半ぐらいなんですけど、寝起きの状態でささっと紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、本当にささっと紹介していきます。北海道一枠は北海高校3年ぶり14回目、戦績が全道大会優勝です。決勝で東海大札幌を延長10回タイブレークで8対4で優勝して選抜を決めています。次は東北3枠割った1枠目青森山田高校、8年ぶり3回目の出場です。で、先生が東北大会優勝で八戸学院光星高校に、確かノーヒットノーランで決勝を勝って優勝しています。で、2枠目はその決勝で敗れてしまった八戸学院光星高校、5年ぶり11回目の出場です。で、戦績は東北大会準優勝青森山田に0対3で敗れています。で、その3枠目、学校法人石川高校、33年ぶり4回目の出場です。で、戦績は東北大会ベスト4で八戸学院光星高校に0対1で敗れています。頭が回っていませんが、次関東6枠ある中の1つ目が、作新学院高校、2年連続12回目の出場。関東大会優勝で決勝で山梨学院を相手に13対4で下して優勝しています。2枠目は山梨学院高校、3年連続7回目の出場です。去年の優勝校です。関東大会準優勝、決勝で作新学院に敗れています。そして3枠目は健大高崎高校、2年連続7回目の出場です。準決勝で山梨学院に2対3で敗れ、関東大会ベスト4となっています。4枠目は常総学院高校、3年ぶり11回目の出場です。準決勝で優勝した作新学院に2対7で敗れ、関東大会ベスト4となっています。難しかった関東の6枠目が中央学院高校、6年ぶり2回目の出場です。関東大会ベスト8で準々決勝で健大高崎高校に3対4と敗れています。正直僕も東光学園が出場するのではないかと思っていました。そして関東、東京の枠ですね、関東第一高校、8年ぶり7回目の出場で、東京都大会優勝、決勝で草加高校に4対1で勝っています。そして北信越、2枠プラス星稜高校が優勝しているのは神宮枠が1枠増えて、3枠ですね、3枠になっています。まず星稜高校、2年ぶり16回目の出場、北信越大会優勝で、決勝で敦賀気比高校に延長タイブレークで1対0で勝って優勝しています。2枠目は敦賀気比高校、4年連続11回目の出場です。決勝で星稜高校に延長10回タイブレークで0対1で負けて、北信越大会準優勝となっています。そして3枠目が能登地震で膨大な被害となり、系列高校で移転した日本航空高校石川ですね、6年ぶり3回目の出場です。準決勝で3対4敦賀気比高校に延長10回タイブレークの末敗れて、北信越大会ベスト4となっています。そして東海3枠ある中の1つ目豊川高校、10年ぶり2回目の出場です。決勝で8対7で愛工大名電高校に勝ち、東海大会優勝となっています。そして2枠目が宇治山田商業高校、16年ぶり2回目の出場です。準決勝で優勝した豊川高校に5対6で最終回に逆転され、東海大会ベスト4となっています。そして東海枠の3枠目に愛工大名電高校、12年ぶり10回目の出場です。決勝で豊川に敗れ、なんと本当に2枠目ではなく3枠目で愛工大名電選出されました。そして近畿6枠ある中の1枠目が大阪桐蔭高校、4年連続15回目の出場です。近畿大会優勝しており、決勝で京都外大西高校に2対1で勝って優勝しています。そして2枠目が京都外大西高校、8年ぶり7回目の出場です。決勝で大阪桐蔭に1対2で敗れ、近畿大会準優勝となっています。3枠目が京都国際高校、3年ぶり2回目の出場です。準決勝で大阪桐蔭に0対4で敗れ、近畿大会ベスト4となっています。4枠目が初出場となります、耐久高校、近畿大会ベスト4となっており、準決勝で準優勝の京都外大西高校に0対1と敗れ、ベスト4となっています。5枠目が報徳学園高校、2年連続23回目の出場です。準々決勝で3対4で
大阪桐蔭に敗れています。近畿大会ベスト4となっています。そして最後の枠は近江高校2年ぶり7回目の出場です。準々決勝で京都国際高校に0対1でサヨナラ負けでベスト8となっています。そして中国2枠は広陵高校3年連続27回目の出場です。で決勝で2対1で創志学園に勝ち中国大会を優勝しています。そして2枠目は準優勝だった創志学園高校7年ぶり4回目の出場です。まあ、決勝で広陵高校に1対2で敗れて準優勝となっています。そして四国2枠ある中の1枠目は高知高校3年連続21回目の出場です。で決勝で阿南光高校に5対1で勝ち四国大会を優勝しています。でそして2枠目は、阿南光高校32年ぶり2回目の出場です。決勝で1対5で高知高校に敗れ四国大会準優勝となっています。はい、そして九州4枠ある中の1枠目に、熊本国府高校初出場です。で戦績が決勝で明豊高校に5対1で勝ち九州大会優勝しています。そして準優勝だった明豊高校が九州2枠目です。3年ぶり6回目の出場、今決勝で1対5で熊本国府高校に敗れ九州大会準優勝となっています。そして九州3枠目は神村学園高校9年ぶり6回目の出場です。で準決勝で優勝した熊本国府高校に1対7で敗れ九州大会ベスト4となっています。そして最後4枠目は東海大福岡高校7年ぶり3回目の出場です。まあ、九州大会ベスト4で明豊高校に1対5で敗れ、ベスト4となっています。そして21世紀枠2枠ある中の1枠目は別海高校初出場です。まあ、戦績は全道大会ベスト4で準決勝で優勝した北海高校に1対6で敗れベスト4となっていますが、その戦績が評価され21世紀枠で選出されています。そして2枠目は田辺高校76年ぶり3回目、今大会最長のブランクのある高校ですね。76年ぶり3回目の出場です。そして戦績は近畿大会初戦敗退で京都国際高校に、4対3でサヨナラ負けをしてますが、和歌山県大会で智弁和歌山や市立和歌山高校など強豪を破り準優勝となって21世紀枠に選出されています。全出場校を紹介していきました。頭回ってない中で、喋っているので滑舌が聞き取れているのかわからないですけど、そこで聞き取れなかった場合は、すいません。はい、ということで今回はささっと紹介選抜高校野球出場校や地方大会戦績紹介をしていきました。今回も見てくれてありがとうございました。高評価チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイ、センキュー。